今回は死亡率世界第2位の至宝 K2 の解説です。世界最難関の K2、 凍てつく寒さ、氷に覆われた崖と突如発生する雪崩、意識を奪い幻覚へ誘う低酸素地帯。この山の頂上を制することができた登山家はわずか500人足らず、 K2 の頂に立った人の数よりも宇宙に飛び立った人の数の方が多いと言われている。最近でも日本の有名登山家平出和也さんと中島健郎さんが滑落したことでも話題になった。人類の挑戦を嘲笑うかのように退けてきた K2 だが、今までにも各国の強靭な登山家が被害に遭い、その逆境に打ち勝ってきた歴史があり、山岳史の中でも稀に見る大惨事が何度も起きている。数日間で10人以上が亡くなったり、毎日のように死者が出るシーズンもあった。今回は世界屈指の難関 K2 に立ち向かった人類の壮絶なエピソードを詳しく解説していきます。当チャンネルでは山岳遭難、登攀中の事件事故を発信しています。このチャンネルは過去の事例を知ることで今後の事故防止に役立てていただくことを目的として動画を作成しております。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。 K2 はカラコルム山脈最高峰の山で標高8611メートル、エベレストに次ぐ世界第2位の標高を誇っている。世界で14座ある8000メートル峰の中で死亡率はアンナプルナに次ぐ世界第2位であるということも忘れてはいけない。 K2 ではこれまで登頂を試みた108名の登山家が登攀中に亡くなっていて、登山した人の4人に1人は命を落としているというデータもある。しかし野心的な登山家にとってこの難易度と登頂率の低さこそが K2 の魅力の一つであることには間違いないだろう。ここで世界最難関の山と知られる K2 の難しさを説明しよう。まず一つ目にアプローチの困難さが挙げられる。カラコルム山脈の奥地にある K2 は村から約 80km も離れている。山の麓に行くまでに広大な氷河を10日かけて歩く必要がある。しかもその麓も標高 3000m を超える地点にあり、拠点となるベースキャンプは標高 5000m 地点に設置しなければならない。麓にたどり着くまでに命の危険がある。2つ目の理由は気象条件の悪さだ。年間で K2 登山に最も適しているのは6から8月の夏季シーズンだが、その期間であっても気温はマイナス50度以下、風速は時速 60km に達することも珍しくない。新幹線の速さの突風が吹き、テントや装備をすべて吹き飛ばすこともある。そのため厳冬期の K2 は人間の生存が困難で登山は不可能と言われている。3つ目は急峻で複雑な地形によって巨大雪崩が頻繁に発生する点だ。 K2 で起きている人身事故のほとんどは雪崩によるもの。さらに最も危険で恐怖なのがボトルネックと呼ばれる超難所。山頂手前の 8200m 地点にある氷雪でできた巨大な壁で、ここではとんでもない大きさの雪崩が発生したり、家1軒分の巨大な氷塊が頻繁に落ちてくる。山頂にたどり着くにはこのボトルネックを必ず制覇しなければならない。ボトルネックは大規模雪崩や氷塊崩壊の多発の危険性が高い上、登りきるために高度な登山技術や強靭な体力、そして強運も必要だ。山頂を目前にし、この 8000m を超えるデスゾーンの難所を乗り越えられず、多くの登山家が命を落としている。このヒマラヤ最難関と言われる難易度の高さが K2 を有名にしていると言っても過言ではないだろう。 K2 は人類の限界を試す場として世界中の屈強な登山家が挑戦と成功、破滅の歴史を繰り返してきた。世界最難関である K2 を人類が初めて攻略したのは1954年、イタリアのアルピニスト
アキッテ・コンパニョーニとリーノ・ラチェデッリだ。山を愛し崇高な思いで登山する様子や山男たちの熱い友情があるかと思いきや、嫉妬が渦巻く汚いやり取りの末、初登頂が成し遂げられている。初登頂という栄誉をめぐったイタリア隊の過酷な登山の様子や、K2 初登頂にまつわる長年続く生々しい確執は映画化までされている。1977年、世界で2番目に K2 登頂を成功させたのは日本隊だった。1977年の遠征隊のメンバーの中にはレジェンド登山家重弘恒夫がいた。重弘は K2 だけでなく、難攻不落と言われたエベレスト北壁、ラトックの世界初登頂など数々の国際的偉業を成し遂げている登山家だ。他にも多くの日本人登山家が K2 の過酷な環境に打ち勝ってきた歴史がある。1996年には日本山岳会のメンバー12人が登頂していて、この記録は K2 史上最大人数の登頂と認定されている。2000年には世界最強クライマーと呼ばれる山井康が単独無酸素登頂を果たしている。また最年少登頂は当時21歳の登山家青木達也が成し遂げていたりと、勇敢な日本の登山家によって数多くの栄光が刻まれている。一方で後世まで語り継がれるほどの悲劇も起きているんだ。世界中の高峰登頂記録を持つ登山家小西正嗣率いる日本隊が1982年、超難関である中国側の北壁ルートから初登頂を成功させる。隊員7人が驚異の無酸素登頂を成し遂げることができが、アタック隊員の1人が標高 8000m 付近の渓谷で滑落死した。犠牲者への畏敬の念を込めて、その渓谷はジャパニーズクロワールという名前が付けられた。当時の登山家に強烈な恐怖を植え付けたこの渓谷は命を落とすほどの危険地点として現在も登山家を恐れさせている。女性登山家も驚異的な記録を打ち出している。女性8番目、日本人女性初の登頂は登山家小松由佳が成し遂げている。1人目の成功者はポーランドの高所登山家ワンダルトキエビチだ。彼女は女性登山家として3番目にエベレストに登頂した実績を持つ登山家だ。2000年初頭までにワンダを含め5名もの女性登山家が登頂している。しかもこの5名は無酸素で登頂を果たしている。しかし国際的な実力を持ち活躍していた女性登山家たちだったが、5人のうち3人が下山中に大規模雪崩に巻き込まれ命を落としている。そして残り2人も他の 8000m 峰で遭難死している。そのうちの1人であるワンダは世界第3位の候補カンチェンジュンガで行方不明となり、現在も遺体は見つかっていない。1986年に至っては登頂者が過去最高の27名という輝かしい記録の裏に、夏のシーズンを通して13名が亡くなるという悲劇も起こっている。1986年はあまりにも被害が大きかったためブラックサマーと呼ばれていて、最初の死傷者は6月21日に発生したアメリカ遠征隊が未開拓であった南西領からの登頂を目指していたんだが、超高度な登攀技術を要するルートをチームリーダーの2人が登攀中雪崩に押し流され死亡してしまい、遠征は撤退することになった。次に6月23日には女性登山家ワンダルトキエビチが女性初登頂を成功させるが、その30分後にワンダと同じチームであったフランス人高所登山家のバラード夫婦が登頂を成功させる。しかしバラードと妻リリアンともに下山中に行方不明となってしまった。リリアンの遺体は3週間後に発見されたが、雪崩で押し流されたバラードを見つけることは非常に困難で、遺体発見は12年も経った後となった。現在は2人揃って K2 のベースキャンプ近くの記念館に埋葬されている。7月10日には
ポーランドを代表する熟練登山家タデウシュ・ピオトロフスキが 8000m 峰14座制覇者である国際的な登山家であるイェジク・クチカと共に前人未到であった南壁ルートから初登頂を成功させる。しかし下山中の標高 7900m 地点で両足のアイゼンを落とし転落死したとされる。7月16日にはイタリア人登山家が南西領からの登攀に失敗しクレバスに墜落、救出されるもその後死亡してしまう。8月3日にはポーランド人登山家が登頂成功後固定ロープの端から滑り落ち死亡した。8月4日にはパキスタン人高所ポーターが韓国遠征隊をサポート中落石により死亡。8月6日から10日にかけてイギリス遠征隊メンバーの2名とポーランド人登山家1名、オーストリア隊の2名が登頂を成功させたが死の領域であるデスゾーン標高 8000m 付近の最終キャンプで嵐に巻き込まれ重度の高山病、凍傷、低体温症によって4日間身動きが取れないまま命を落としたとされている。この日は気温はマイナス50度、大雪と時速 160km もの強風が登山家たちを襲い遭難した彼らは食料も飲料水もなく最後は燃料も尽きてしまっていたようだ。1986年は雪崩滑落、低体温症、遭難などにより多くの登山家の命が奪われ登山史においても稀に見る大惨事になってしまった。このようにK2制覇への道のりは常に死と隣り合わせだが人間は不思議なもので時代と技術の発展とともに挑戦がエスカレートしていく。2009年プロスキーヤーでミシェル・フェイトが K2 山頂からの滑降に挑戦したが標高 6400m 地点でスキー板が氷の上で滑った勢いで岩に激突、谷底に落下し死亡してしまった。ヒマラヤ高峰でのスキー滑降で数々の記録を持つフェイトは K2 山頂からの滑降が長い間温めた夢だった。翌年の2010年にフェイトの無念を晴らすべく彼の友人であり世界的なコーチスキーヤーであるフレデリック・エリクソンが K2 山頂からの滑降に挑んだ。しかし登攀中ボトルネックから岩が大きく崩れ 1000m 下に滑落し死亡してしまった。まるで人間が挑むことを退けているようだ。死亡事故はこの頂上直下のボトルネック周辺に集中している。氷塊の崩落や大規模雪崩の発生が頻繁に起こったり生命維持が難しい 8000m を超える地点のために幻聴、幻覚、失明、気絶、重度の高山病などのリスクが非常に高くひとたび危機に見舞われると到底助からないと言われている。2008年にこの難所ボトルネックで K2 史に残る大惨事が起こった。ボトルネック周辺の巨大氷塊が崩落し登山家11名が死亡した。2008年も経験豊かな登山家たちが K2 制覇を目指し世界中から集結した。しかしこの年の挑戦はスタート時点から雲行きが怪しかった。 K2 の登山シーズンは6から8月だがこの年は天候が優れず登山が行われていなかった。そのため6月7月の間で10の登山隊が待機し好天のタイミングを見計らっていた。8月になる頃に天候回復の兆しが見え始めアメリカ、フランス、ノルウェー、セルビア、パキスタン、ネパール、韓国のチームが山頂を目指し徐々に登攀を進めることになった。まず K2 登頂経験のある熟練の山岳ガイドが複数の隊を先導していたんだが早々に高山病を発症し下山せざるを得なくなったんだ。固定ロープの設置など登攀ルートの安全確保や誘導をする人が不在のまま登山者たちは先に進むしかなくなった。このガイドは登山隊をサポートするシェルパの連携も担っていたため現場は混乱が起きてしまったようだ。
ここへ来て引き返すわけにもいかないし、中には2ヶ月間も天候回復を待ち、登頂を狙っていた登山者もいて、何としても登頂まで持っていきたい思いが強かった。彼らは混乱の中だったが、協力し合ってなんとか標高8200メートルのボトルネック地点に到達することができた。しかし登山者たちはまたも絶望的な状況に見舞われてしまう。本来ボトルネック情報に設置されているべき固定ロープがボトルネックのはるか下方に設置されていたんだ。前日にルート工作をしたシェルパや登山台らの手違いで工作が失敗していたようなんだ。ルートが確保されていない状態では登山者たちは先に進むことができず、彼らは8000メートル超えのデスゾーンで立ち往生してしまった。このままではまずいということで、登山者たちはガイドの協力を得られないままで、不足しているロープの確保や固定ロープのラインの修正をすることになり、その作業に大幅に時間を要した。しかもこの時の時間は午前3時頃と言われている。次第に天候が回復してアタックを急いだ。各国の登山隊がボトルネックに到着し始め、周辺は一気に大渋滞となってしまった。命の危険があるデスゾーンでこの状況はあまりにも危険。しかも固定ロープの再工作からなんと5時間も経過していて、先発隊の中には手足が凍傷にかかり、登攀が困難となった人も出始めていた。この状況は危険すぎると判断し、下山したメンバーも多数いたが、ほとんどの登山者は危険を承知の上、先に進むことを選んだ。実際に彼らがいるのは標高8000メートルを超える危険ゾーンだ。酸素や燃料に限界があるため、ルート工作も不十分な状態ではあったが、登山者たちは今のうちにと我先に山頂を目指そうとする。そんな秩序のない世界各国のチームを統率できる人間もいない状況となると、起きることはただ一つ、混乱だ。そしてついに一人目の犠牲者が出てしまう。予定が大幅に狂い、焦りに焦ったセルビア人登山家がいきなり固定ロープを外し、単身でアイスクライミングをし始めた。先を急いだその矢先、バランスを崩し、仲間にぶつかった後に100メートル落下してしまった。落下地点で少し動いていた様子を見た仲間が彼を救助しに向かったが、すでに遅しで残念ながら息を引き取っていた。この事故がきっかけとなって連鎖していくように悪い状況が起き始める。遺体の回収を試みた数人のメンバーのうち一人が下山途中に高山病を発症し、支離滅裂の言葉を発したかと思えば、自ら固定ロープを外し転落死したという。遺体回収は明らかに困難だったため山に放置した形となった。この一連の出来事によって現場は大パニック状態になってしまい、複数のメンバーが呼吸困難を起こし高山病を発症してしまう。身動きが取れなくなった彼らはボトルネック付近で野営することになった。登頂も下山もできずにデスゾーンで野営。この悪夢のような状況の中、18人もの登山者が登頂を成功させている。登頂を成功させた登山者たちはさらに過酷な状況に追い込まれる。なんと彼らが登頂したのは計画していた登山スケジュールより約5時間遅れの午後8時半を過ぎた頃だった。そのため休む間もなく大急ぎで下降しなければならなかった。複数のメンバーが慎重になるべきポイントで焦った行動を起こしていた。そんな中、ノルウェー人登山家に巨大氷塊が直撃し落下してしまった。さらに氷塊が直撃したことによって苦労して設置した固定ロープが切断され、砕けた氷塊がそこら中に散らばり、すべての足場が失われてしまう。登山者たちは暗闇の中、最難関であるボトルネック、しかもついさっき崩壊や雪崩が起きた場所、何度もドドドドーと氷塊崩落による轟音が響き渡る暗闇の中、ほぼ装備なしで超高度な技術を必要とする。フリーソロスタイルで下降しなければならなくなったんだ。
無酸素かつ食料なしで夜を明かす者と保護ロープなしで下山する者に分かれる形となった。この過酷すぎる状況で下山を決めたフランス人登山家はボトルネックを降りることができず滑落し、パキスタン人登山家は2回目に落下してきた巨大氷海に直撃し落下。さらに翌朝にはまたも数回にわたって巨大な氷海が崩落し、発生した雪崩によって押し流された。韓国隊のメンバー3人がロープに絡まり宙吊りのまま絶命。そして彼らを救助しようとしたアイルランド人の登山家も氷瀑落下の犠牲となってしまった。また別の地点で発生した巨大雪崩によってネパール人登山家2人が雪に埋まり亡くなっている。K2 登山史に残るこの2008年の遭難事故は11名が死亡、重傷者3名という最悪の大惨事となってしまった。生還した人々も壮絶な状況を乗り越えての生還。あるオランダ人登山家は失明寸前、失速寸前のまま2日間歩き続け、自力で1000メートル下のキャンプにたどり着き、奇跡的にパキスタン軍のヘリで救助された。またネパール人登山家はボトルネックで90時間過ごし、そのうち70時間もの間登山者たちをサポート。その後自力で下山したという。この事故当時の様子は少ない生存者の証言、死亡者の遺品、救助時に確認した遺体の状況がソースになっているため情報が不明瞭で錯綜している部分も多いんだが、いずれにせよ常軌を逸する状況だったことは間違いない。当チャンネルでは山岳遭難、登攀中の事件事故を発信しています。このチャンネルは過去の事例を知ることで今後の事故防止に役立てていただくことを目的として動画を作成しております。事故の関係者を冒涜するなどの意図はございません。また著作権、肖像権の侵害を目的としているチャンネルではありません。ご視聴いただきありがとうございました。